疲れ様です。今日はちょっといつもと雰囲気が違うんですが、はい、今日はですね、恩納村にあるアッタテラスクラブタワーズ&ゴルフリゾートという場所に初めて来て、チネパラの本編の撮影をたった今終えました。音声の鈴木ちゃんも一緒にいます。音声の鈴木です。お疲れ。お疲れ様です。最初撮り始めの時結構日差し強くて暑かったじゃないですか。今はどうですか？今強風ですよね。心地いい風がやや強めに吹いてますよね。台風来るんじゃないか。結構強い風なんですけど、でもだいぶやっぱり夕方気温が下がってきてる感じがして、肌寒いですね。寒い？肌寒い。まあでもちょっと年が年日焼け防止で長袖着てるので別に暑いのは大丈夫なので、寒いのが苦手なので。私これぐらいが本当に好きですね。これぐらいちょっと肌寒いぐらいがちょうどいい、涼しくて気持ちいいです。ちょうどね、黄昏時というか、そう、夕日がまぶしい沈もうとしていますけども、ちょうど多分あと1時間6時7時前ぐらいにはもう沈みますよね、きっとね。1時間も切らないし、落ちるかとしないうちに、夕方のこの日の落ち方ってめちゃくちゃ早いでしょ、なんですよね。らしいです。結構早いですね。よかった、落ちる前には。そうですね。一応こちらスイートルームなんですが、はい、どうでした感想は？大人な感じがして、スタッフの方広くて、ベッドもこう大きいのがダンダンって2個あって、あと浴室もものすごい足をこう伸ばしてゆったり入れるこうお風呂があったんですけど、担当の方に聞いたらやっぱり16歳以上の方が泊まれるって言われてたんで、なんかこう大人の空間のような気がしました。大人だね。どうでした？泊まってみたいですね。こんなところでゆったりしてみたいですね。いいじゃないですか。せっかく来たんだからもう泊まって帰りたいですよね。そうですね。はい、気持ち的に。なんとかなりませんかね。泊まるんですか？どうしようですか？もうだってここから帰るのがままた時間が那覇まではこう那須と那覇ってちょっと遠いから時間がかかるから泊まりません？泊まりましょう。なんとかならないですかね。なんとかお願いします。ですよね。いつかね、叶いますように。叶いますように。はい。ということで、はい。もう一話ぐらい。もう一話？どんな話がありますかね。でももうなんかようやく秋っぽくなってきたじゃないですか。ちょっと涼しくなって、なんか秋にやりたいこととか、秋食べたいもの、秋といえばみたいなのなりますか？エピソード。秋といえばでもやっぱり食べたいものはいっぱいありすぎてなんかありすぎてわからないんですけど、やっぱ芸術な秋っぽくなんか映画とか本当に見たくなります。そうですね、いいね。昼間とかちょっとまだ日が差してる暑いなと思ってる時に、涼みがてらに映画行くといいかもしれない。そうですね。涼しいし、ね、今いろんな話題作出てるじゃないですか。特に今回のチネパラではアクションとか、超大作、続編とか紹介していますので、そういうのを参考にしながらご覧いただきたいと思います。それで、次回のチネパラの告知も言っちゃって大丈夫？お願いします。はい、10月3日土曜日朝10時からオンエアなんですけれども、先ほど言ったようにやっぱりアクション系の映画がたくさん揃っていまして、話題の超大作なんかも出てくるので、ぜひチェックしていただきたいです。あともう一つ、しげるさん改めあゆむさんになったあの方と私一緒にこうお話ししながらこの映画を紹介していきます。映画だけじゃなくて、なんか音楽、それにまつわる音楽の紹介なんかもこういろいろユンタクしながら紹介していきますの
ひご覧ね。ゲストの方も来ますので、それが誰なのかはぜひオンエアでご覧ください。じゃあ最後にせーの、チネパラ